ある村で行われる祭り、焚き火の手。大勢の村人が大きな火を囲み、楽しいひとときを過ごしていた。しかし、その炎の中に異変が。時折、炎の中に人の手のような影が現れ、周囲の人々を恐怖に陥れた。子供たちはふざけて火に手を伸ばすと、炎の中で手が焼け焦げたような色に変わり、次の日にはその子の腕が消えてしまうのだった。村人たちは恐怖に怯え、焚き火の手の真実を知ることになる。果たして、この恐れるべき呪いから逃れられるのか。